気持ちのいい曲だなと思いました。なんかドラマの余裕ワンダーランド自体が設定温度がかなり高めの作品なので、エンディングにこの曲が流れてくるといい感じにリラックスさせてくれるというか、この曲も含めて余裕ワンダーランドっていうこのドラマの作品になっている気がして、とてもなんか嬉しかった。Lala, she loved to go, she loved to go. Lala, she loved to go, she loved to go. On and on.